男のロマンライブ。2024年4月公開の映画アイアンクロー。今回はその原点であるプロレス界で呪われた一家と呼ばれるフリッツ・フォン・ファミリーの栄光と悲劇の歴史を振り返ります。一家の父親であるフリッツ・フォン・エリックは1929年生まれ、1954年にプロレスデビューし、ナチスの残党ギミックのヒールとして活躍。当時このナチギミックの悪役レスラーは多く、フリッツはハンス・シュミットや弟設定のワルド・フォン・エリックなどと共闘します。1960年代に入るとアマリロでドリー・ファンク・ジュニアと交渉。パッド・コーナー、バディ・ロジャース、ルーテイズ、ジン・キニースキーらが保持する NWA 世界王座にもたびたび挑戦。フリッツは NWA 世界王座にはなれませんでしたが、1962年には帝王バーン・ガニアを破り、AWA 世界ヘビー級王者となっています。1966年、フリッツはテキサス州ダラスで NWA ビッグタイムレスリングを設立。オーナー兼看板タイトルの NWA アメリカンヘビー級王者のエースとして一時代を築きます。フリッツの初来日は1966年11月。同年8月に豊登猪木が旗揚げした東京プロレスへの対抗策として日本プロレスが招聘した目玉がこのフリッツでした。スパン32センチ、120キロを超える握力から繰り出されるアイアンクローは、昭和のプロレスを代表する必殺技となりました。フリッツは来日第一戦でジャイアント馬場のインターナショナルヘビー級王座に挑戦。帰国前の12月3日の馬場との再戦は、日本武道館でのプロレス初興行でした。1971年にはアントニオ猪木の UN ヘビーにも挑戦。1967年5月、1970年2月、1973年4月の参戦時は、その名もアイアンクローシリーズの外国人エースとしての来日。その他の通常シリーズへの来日時も、いずれも数日間の特別参加という超大物扱いでした。その後もフリッツはジャイアント馬場のライバルの一人として、全日本プロレスにたびたび来日。1979年にはジャンボ鶴田試練の10番勝負の最終戦の相手を務めています。フリッツ・フォン・エリックは1975年には NWA の会長も務め、1982年に引退。引退後もプロモーターとして解消した自らの団体 WCCW のボスとして絶大な権力を誇りました。フリッツはダラスでホテルやスーパー、さらには銀行まで共同経営していました。子宝にも恵まれ6人の息子が誕生したフリッツは、息子たちをプロレスの世界チャンピオンに育て上げる夢を抱いていました。しかし長男のハンスが6歳の時、誤って高圧線に触れて感電死するという不幸に見舞われます。残った5人の息子たちは皆プロレスラーになりますが、本当の悲劇はここからでした。1976年にケビン、1977年にデビッド、1979年にはケリーと、息子たちは続々とプロレスデビュー。細身ながら跳躍力と身体能力に優れたケビン。最も体格に恵まれ、プロレスセンスにも長けたデビッド。天性の花があり、筋骨隆々のケリー。エリックさん兄弟はフリーバーズらとの抗争で大ブレイクを果たします。ケビンとデビッドは1979年に全日本プロレスに初来日。1981年にはグレート小鹿、大熊元氏の極道コンビからアジアタック王座を奪取するなど頭角を現します。この中で次期 NWA 世界王者の有力候補と目されていたのが三男のデビッドでした。デビッドは1980年2月3日、マイケル・ヘイズから UN ヘビー級王座を奪取。天竜源一郎との防衛戦を行うために来日し、帰国後はフレアの持つ NWA 世界ヘビー級王座への挑戦が決まっていました。天竜との UN 防衛戦直前の1984年2月10日、
宿泊中の高輪東部ホテルで倒れているデビッドが発見され、病院に搬送されますが、すでに死亡していました。このニュースは当時、フリッツの息子、次期 NWA 王者と目された25歳の若きスター候補プロレスラーが謎の急死として、全日本プロレス中継をはじめ、ニュースやスポーツ紙でも大きく報じられました。デビッドの死因は当時、薬物中毒との噂も飛び交いましたが、デビッドはもともと腸に持病があり、警察の検視結果では、急性腸炎で感染症を起こして腸が破裂、出血に心不全も併発したものとされました。天竜は急遽代役のリッキー・スティンボートと2月23日の蔵前国技館で王座決定戦を行い、勝利して第25代 UN 王者となりました。1984年5月6日、テキサススタジアムで行われたデビッドの追悼興行で、四男のケリーがリック・フレアを破って第67代 NWA 世界ヘビー級王者となり、一家の宿願を達成しました。ケリーはすぐさま23歳の若き NWA 世界王者として全日本プロレスに来日、Eye of the Tigerのテーマ曲に乗り、5月22日には東京田園コロシアムでジャンボ鶴田の挑戦を退けます。しかしケリーはその2日後の5月24日、横須賀で前王者フレアに敗れ、わずか18日で NWA 王座から転落しました。ケビンとケリーのフリッツ兄弟は1985年10月から新日本プロレスに参戦。この裏には WWF の構成に押され NWA 体制が崩壊し始めたことや、父フリッツからケビンにプロモーターとしての実権が委譲されていたことなどが関係しているようです。ケビンとケリーのフリッツ兄弟は藤波・木村健吾の WWF インターナショナルタッグ王座に挑戦。翌1986年にはケリー対前田明のシングルマッチも行われています。1986年6月、ケリーがオートバイ事故で右足首を切断する重傷を負います。当然、再起不能と言われましたが、ケリーはなんと1987年、義足をつけて奇跡的なカムバックを果たします。ケリーは義足であることを隠し、1988年には地元 WCCW で NWA アメリカンヘビー級王座の後継タイトルである WCWA 世界ヘビー級王座を獲得。その後も WWF に参戦し、1990年のサマースラムでインターコンチネンタルヘビー級王座を奪取するなどして活躍します。1987年4月、五男のマイクが23歳の若さで自ら命を絶ちます。マイクはリング上で負った傷が元で毒素性ショック症候群に悩まされており、その苦しみから逃れるための精神安定剤としてドラッグを過剰摂取したことが原因でした。さらに1991年9月、六男のクリスが21歳でピストル自殺。兄弟で最も華奢な体格で持病の喘息にも苦しんでいたクリスは、なんと10代になる前からステロイドを常用しており、その副作用で不安定な精神状態にあったと言われています。そして1993年2月、バイク事故から奇跡のカムバックを果たし、プロレスラーとして最も成功していたケリーが33歳でピストル自殺。ケリーは右足首を失った事故以降、鎮痛剤としてコカインが手放せなかったといいます。華やかなリング上の裏側で、プライベートでは税金未納や離婚問題など、多くのトラブルを抱える中での幕引きでした。こうしてプロレスラーとなった5人のうち、4人がわずか6年の間に立て続けに死去。残ったのは次男のケビンだけになってしまいました。これらの裏にはプロレスラーとしての成功を宿命づけられた息子たちのドラッグとステロイドという闇があります。こうしてエリックファミリーは呪われた一家と呼ばれるようになりました。5人の息子を失ったフリッツはプロレス事業から撤退。
妻とも別れ、1997年に68歳でその生涯を閉じました。時は流れて2009年、WWF の殿堂フォール・オン・フェームに、フリッツ、ケビン、デビッド、ケリー、マイク、クリスのフリッツ一家が迎えられました。インダクターは長年のライバル、マイケル・ヘイズが務めました。いかがだったでしょうか？今回は映画が公開された元になったですね、フリッツ一家の悲劇と栄光について、振り返ってみました。私の番組は、ブログと連動して昭和のエポックメイキングな出来事を取り上げる番組です。毎週金曜夜8時公開。チャンネル登録、高評価、コメントの方をお待ちしております。それではまた次の動画でお会いしましょう。ごきげんよう。さようなら。